皆さん盛り上がっていきましょう。初の、成田です。でストリートコミュニティってあの、まあ、日本全体をストリートで盛り上げようということで、まあ、我々、リエイト、まあ、我々で、立ち上げて今日本中を盛り上げるためにね、アーティストさん方募集してます。皆さんもぜひよかったら、見に来ていただいて、そして演奏もぜひぜひしていただけると嬉しいです。はい、で本日、2名の方が会員さんで来ていただいてますんで、先頭バッター、アッキーアニマルさんから、演奏していただきたいと思います。じゃあちょっと、はい、自己紹介。アッキーアニマルと申します。埼玉から来ました。普段はライブハウスとかで歌っています。演奏してます。ちょっと最初にですね、吉田拓郎さんの落葉という曲やります。よろしくお願いします。絞ったばかりの夕日の赤が水平線から漏れている。苫小牧発仙台フェリー、あのじいさんと来たらわざわざ見送ってくれたよ。おまけにテープを拾ってね、女の子みたいにさ、土産にもらったサイコロ二つ、手の中で振ればまた振り出しに踊るたびに日が沈んでいく。女や酒よりサイコロ好きで、知ってみてんのあの住人さん、あんたこそが正直者さ。この国と来たらかけるものなどないさ、だからこうして漂うだけ、土産にもらったサイコロ二つ、手の中で振ればまた振り出しに踊る旅に日が沈んでいく。サイコロ転がし有り金なるし、風天暮らしのあの十さん、どこかで会おう生きていてくれ。ろくでなしの男たち、もにぼっちしまった男の話を聞かせてよ。サイコロ転がして土産にもらったサイコロ二つ、手の中で振ればまた振り出しに踊る旅に日が沈んでいく。ありがとうございます。一緒に歌ってください。ちょっと、昨日まで雨でね、今日天気になってよかったなと非常に思ってます。ちょっと路上ライブ初めてなんでちょっと緊張してますけど、ありがとう。
ありがとね。次にですね、長渕剛さんの曲で、純恋歌、だいぶ古い曲ですけど。彼ね、鹿児島の生まれで、確かね、鹿児島ですね。うん、地元でね、ライブやったって話聞いたよ。桜島なんか最後になるとかって聞いてますけど。会場を満杯にしたって聞いたよ。そうですね。うん。いただきます。好きです心から愛していますと甘い言葉の裏には一人暮らしの寂しさがあった。寂しさゆえに愛が芽生えお互いを知って愛が終わる。別れは涙で飾るもの、笑えばなおさら惨めになるでしょう。こんなに好きにさせといて勝手に好きになったはないでしょう。逆恨みするわけじゃないけど本当にあなたはひどい人だわ。だから私の恋はいつも巡り巡って降り出しよう。いつまでたっても恋の矢はあなたの胸には刺さらない。タバコを吸うなとか酒を飲むなとか私の勝手じゃないの。好きでもないくせに好きなふりをするのはよしてほしいわ。悔しいけれど惚れたのはどうやら私の方だったみたい。別れの舞台はどこでなどとおどけてみせるのもこれで最後ね。さよならさよなら心通わぬ恋などさよなら。こらえきれない涙よ、できることなら笑いとなれ。だから私の恋はいつも巡り巡って降り出しよう。いつまでたっても恋の矢はあなたの胸には刺さらない。だから私の恋はいつも巡り巡って降り出しよう。いつまでたっても恋の矢はあなたの胸には刺さらない。ありがとうございました。ちょっと着替えをします。純恋歌、長渕剛さんと私は同じ年代なんです。同じ世代というのも同じ年ですね。だから好きだっていうわけでもないんですけど、まあ、曲がとても好きで歌っていました。次はですね、皆さん、ご存知のあいみょんさんのマリーゴールド、男性が歌うとこうなるっていう感じが、歌わせていただきます。
じゃあアイマスのマリーゴールド歌います。風の強さがちょっと心を揺さぶりすぎて、真面目に見つめ君が恋し、でんぐり返しの日々、かわいそうなふりをして、だらけてみたけど希望の光は目の前でずっと輝いている。幸せだ麦わらの帽子の君が揺れた、マリーゴールドに似てる、あれは空がまだ青い夏のこと、懐かしいと笑えたあの日の恋も、離れないでと泣きそうな目で見つめる君を、雲のような優しさでそっとぎゅっと抱きしめて、抱きしめて離さない。本当の気持ち全部吐き出せるほど強くはない、この不思議なくらいに絶望は見えない、目の奥にずっと輝いていて、きさ柔らかな肌を寄せ合い、少し冷たい空気を吹かり、噛みしめて歩く今日という日に、なんと名前をつけようかなんて話して、 I love you の言葉じゃ足りないから、時して、雲がまだ二人の影を残すから、いつまでもいつまでもこのまま、遥か遠い場所にてもつながってたいな、二人の思いが同じでありますように。麦わらの帽子の木君が揺れた、マリーゴールドに似てる、あれは空がまだ青い夏のこと、懐かしいと笑えたあの日の恋も、離れないでと泣きそうな目で見つめる君を、雲のような優しさでそっとぎっと抱きしめて離さない、 I love you の言葉じゃ足りないから、時して、雲がまだ二人の影を残すから、いつまでもいつまでもこのまま離さない、 いつまでもいつまでも離さない緊張して喉が渇いて。
ですね、すみません。次に歌うのはスピッツさんのロビンソンという曲がありまして、ロビンソンってタイトルの意味がよく分からなかったんですね、ずっと。調べたらなんか草野さんがタイに旅行に行った時に旅行に、ちょっと飛んでしまった。タイになんか旅行に行かれた時になんかロビンソンデパートがタイにあったらしくて、そのロビンソンデパートで、まあ、ロビンソンっていう曲のタイトルに仮になんか付けられたらしいです。で、ありがとうございます。確かに。ではロビンソン。新しい季節はなぜか切ない日々で、河原の道を自転車で走る君を追いかけた。思い出のレコードと大げさなエピソード、疲れた肩にぶら下げて、しかめ面眩しそうに、同じセリフ同じ時、思わず口にするようなありふれたこの魔法で作り上げたよ。誰も触れない二人だけの国、手を離さぬように大きな力で空に浮かべたら、うらら宇宙の風に乗る。片隅に捨てられて、呼吸はやめない猫も、どこかにいている抱き上げて、無理やり頬寄せるよ。いつもの交差点で見上げた丸い窓は、消し汚れてるギリギリの三日月も僕を見てた。待ち伏せた夢のほとり、驚いた君の瞳、そして僕ら今ここで生まれ変わるよ。だでも触れない二人だけの国、終わらない歌ばらまいて、大きな力で空に浮かべたら、うらら宇宙の風に乗れ、大きな力で空に浮かべたら、うらら宇宙の風に乗れ。
がとうございました。風が強くてちょっと大変な事態になっているんですが、最後に、のっこさん、フレンズという歌なんですけど、レベッカさんという昭和時代にフレンズで大ヒット一世風靡された、のっこさんの歌を歌いますけど、電気屋の娘です埼玉の出身ですね。同じでした、ね、出身が、まあ、ありがとうございます。変なおじさんにちょっと変身しますのでちょっとお待ちください。カチューシャでちょっとノッコさんちょっと変なおじさんになりました、ね、笑ってください。じゃあフレンズ行きます。ラストです。はい、レモンシー口づけを交わした日はママの顔さえも見れなかった。ポケットのコイン集めて一つずつ夢を数えたね。ほらあれは二人の隠れ家、秘密のメモリー。うつむく日は見つめ合って指をつないだらわれ、時が止まる気がした。ねえ君は覚えている、夕映によく似合うあの曲、黙り込む君がいつも悲しくて口ずさんだのに、今時は流れてセピアに染まるメロディー。もう二度と戻らないわね、他人よりも遠く見えて、いつも走ってたわね、あの瞳が愛しい。
ありがとうございました。アッキーアニマルさんでした。ありがとうございます。今日初めて路上ライブということなんですけど、緊張しましたか？緊張しましたけど楽しかったです。また次なんかハーモニカもされて二刀流で、すごく堂々とやられてて良かったですね。アコギで路上ライブやってみたいってずっとおっしゃられてたんで、夢が叶いましたね。初めて路上ライブさせていただきました。ありがとうございました。秋山さんでした。ありがとうございました。またお願いします。ありがとうございました。